マリオカート8というわけで、私ダイスこと、ね、サイコロ芝居おなじみのダイスがこのマリオカート8実況ついに始めることができました。今回はですね、Wi-Fi 対戦ではなくてですね、なんとこのグランプリを使って、そして 200cc 4月23日についに解禁されたこの 200cc ちょっとだけプレイしましたけども、まあ恐ろしいほどの難しさ、恐ろしいほどの速さとなっておりましたんで、というわけで相棒はこの悪い字でいきたいと思います。ちなみに今回プレイするところは、こちら動物カップ行きたいと思います。いやー怖いよ本当に。ベイビーパークでさえもまともにね走れた気になれない。ましてやこの車だから、なんだろう、なおさら恐ろしいっていうか。いやーでもベイビーパークって皆さんもうおなじみですよね。あのゲームキューブで、あのすごい楽しくてすごい怖いところ、クッパの甲羅、ボム兵、ジャンボバナナ、そしてワンワンが恐ろしいほど行き交うあのコース。というわけで始めていこう。いざ、デッドスタート。いざ、デッド。おー、危ねえ。早いってだからこれ。すごいもん、ほんとルードウィング早いよ、ちょっと待って。よいしょ。いや、コインばっかし出てくんな、おい。コインでしょ、それで、滑った。ちょっと待って、わーな、見にくい。とりあえず、緑の甲羅、亀に当てちゃった。緑の甲羅を亀に当てて、どういうことなんだよ。なんて卑劣なことをするんでしょうね、私。まあ、それは放っておいて。とりあえず、パックンフラワーで、はい、はい、はい。ルードウィング噛めるかな、これ。いや、いつもだったらね、サイコロ芝居とかどうとかってやってるけども、私はね、これだとね、さすがにね、サイコロ芝居でもね、すぐ負けます。そう認めるぐらい難しい。で、やっぱりね、ベビーパークでね、こうやってチャットで解釈、そしてサンドリを決めて、そしてコインばっかしたな、おい。なんかもうちょっとまともなアイテムが欲しいっちゃ欲しいんだけど、仕方ない1位なんだもん、だって。いや、怖いな、もうファイナル？早い。150だとほんとシャレにならないぐらい早いよ、ほんとに。で、もうおしまいと。でも1位は1位できた。早いよ、これ。早いもんな。しずえさんとかもう7位とかにいるもんな。さあ、次行きましょうか。いやー恐ろしくて目に物を当てられないっていうぐらい怖いよ、これは。さて、で何が来ることやらってね。ゲームボーイアドバンスでのチーズランド、皆さんよくやるショートカットがですね、もうね、ここではね、なかなかできないっていうね。でも新しいショートカットがあります。だけどそれは 200cc のみっていう形ですけどね。懐かしいようでもう新しいんですよね。仕方ない、これは。スタート。いやー怖いな、これ。このカートで走るのが初めてだもんな、本当に。だって初めてやった時はあれだもん、ムシムシビートルと村人でやったから、まあ重量級じゃないからもう慣れてないっちゃ慣れてないけども、ここのくぼみとかも案外ジャンポイントなんだけど、うん、いやー壁にもうぶつかるんだよ、がっつり目に。そしてワンワンを、うわ、もう危ないワンワン危ないよ、ほんと。いや、ここジャンプ台、キノコあればなんとかいけるかもしれないけど、このジャンプ台があれば結構えらいショートカットになるんですよね。そんなことはどうだっていいっていう話にもなりそうですけども、まあそれはいいとして、とりあえず今2位をキープしつつも、今走っているけど、ああ、もうこれはダメだってお前。いやー、やばい。ルドウィングはルイージー、ちょっと待って、それはちょっとほんと勘弁してください。お願いします。おーし、投げてくれた。よしよしよし、お前はまるでもってね、緑だからこそできるそういうことがね、あるんだけど、俺なんで抜けない？人をバカにしすぎた結果はこれかよ。なんだよ、畜生、よいしょ。とりあえず、上越えて、そして、ギリギリ、あーダメだよ、危ねえ。いやー、とりあえず、キノコでここを走って、そしてからの飛ぶ。そして、一気にショートカッツ。おっし、オッケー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 。あー、ちょっと待って、ルドミ抜いての、ルイジーは突っかかった。よしよしよし、今のうちが私の1位のチャンスであるという、唯一ので1位になれる。あーだー、もうマジかよ。あー、ちょっと待って、キノピオ、まあ、もう、邪魔だからといって、どいてくれないんだよな、この障害物がちゃんとした。いやーもうちょっと待って、もう4位まで落ちちゃったよ。もうこれはね、もう何言われるか分かんないぞ。へったくそだなとかってどうとかって言われてもね、仕方ないっちゃ仕方ない。だって俺まだね、マリオカート8始めてね、3日、うっそ落ちるの、ここ。
ギリギリ狙ったつもりなんだけど、あーもう緑まで落ちちゃった、もうダメだこれ、もうダメだ、おしまいだ本当に、もういやでもね、それでも諦めちゃいけないっていうのはね、そういうのはね、誰かのね熱い男にね学んだからね、そういうことをねちゃんと学んでいかないとね、ここでこれを投げたら意外といけない。でも3位、いやーでんってね。さあルイージーよりは上にいると、まあとりあえず1位はキープしている。いやーでもな、これどう言ったらいいのか、うまくいけばいいものを、うん、とりあえずね、まずはこのネイチャーロード、いやーこれは怖いところ。さあ始めていくぞ。もう常にもうこれだもんね、もう次元っていうか、もう壁の張り付きのタイヤになってるもんね。だからもうだって仕方ない、もう崖からスタートだもん。そしてルイージにねちょっとねいじめられてるっていう、私ね悪い人の本気なめんなよ、このやろう、ルイージー、これは。おめえのね、そのね、まん丸っとした鼻をね、ほんとにね、三角みたいにしちゃっかな、ほんとに持って。どういう意味だ、この野郎。さあ、急ごう。あ、痛い、あーん、ひどいよ、この仕打ちは。自分で引っかかってるのにもかかわらずだ、畜生。あ、やばい。走ってー。いや、ここはね、こうしてこう、おーし、なんとかなるんだよ。なんとかなってほしいんだけど、難しい。あ、キノコか。だとしたら、ここ一気に駆け抜ける？いや、でも、それでも、なんだろう。いい感じのショートカットとは思えない。でも、とりあえず、ルイージーを抜いて、そして、ルドウィングを抜きたい。抜いた後の、その赤コーラは予想外！でも、予想できてた？まあ、いいか。いや、でも、とりあえず、走れ。走っての、あ、曲がれないな。ここで曲がりにくさがもうね、傷となったか。よし。おー、やった、おい。げー。いやー、とりあえず、トゲソウが誰を捉えに行ったかはわからないけど、とりあえずね、1位がね、ダメージ食らってんのは嬉しいことだ。でも、私が1位じゃないのがね、なんかね、おーと、なんで俺今1位になったんだろうか、全く思ってわからないけども、とりあえずラッキー。早期着地、そして、あー、しまった！落ちちゃったよ、これ。落ちちゃいけないところで落ちてしまった。あー、くそ、曲がりきれない。そんでもっとスピードに波に乗れない。よし。ここでの、よし。あー、うそ！マジかよ。6位？俺？ 6 位？バナナも嫌われた。やばい。あおー。あー、もう一つ言えること終わった。でも、次でもうね。さあ、皆さん、お待ちかねの。コースお待ちかねなのかな、わからないけど、そう、それぞれまさしくここ動物の森、なんと今回は秋です。おー、タヌキチもいる。タヌキチからのそこに右のところにトタケケさんいますね。そしてアサミとしげみアサミ、わからん。とりあえずハリネズミさんね、15回話しかけるのはめんどくさいです。ゴー、最後。さあ、秋だけの特別な音楽、それぞれまさしくトタケケのライブ、嬉しいもんですよね。トタケケさん、こういう時だけね、秋しか出てこれないんですよね。夏になると誰もいないっていうか、もうギミックがあんまいないと言いますか。で、冬になると雪だるまが出てきて、そんでもってなんやかんやっていう感じで道を邪魔してくれるんですよね。で、冬だとリセットさんは出てこないんですよね。出てこなかったっけ、俺の見過ごしかったかな。ここで、あー、ちょっと待って、いい感じと言えないところでキノコ使っちゃった。いやー、怖い、赤コラ怖い、ほんとに。でも泣いてくれたから助かった。そしてここにあるみかんを拾えば、ね、ダッシュできるんですよね。ダッシュというかキノコと同じ効果が得られると、なんともすごい万能なみかんというね。そしてここで緑当たらないか、緑当たらないことにちょっとね。そしてここにあるお金はですね、なんとやっぱりね、動物思いらしくね、ベルでいるんですね。いやー、これやばいな。にゃーん、せーので、ポイッと。はい、いつも通りの嫌われ者。はい、行きましょう。おお、生き返。あ、ちょっと待て。俺のバナナじゃないのに、くそ。焼きの、うーつー。あ、でもアイテム取れた。なんか奇跡的にアイテム取れた。あ、ちょっと待って、使うタイミングは明らかに間違えてる。
いや、テンパってる。俺、テンパってる。あかん、これは。とりあえずね、あれやっと。サンドリー。いいや、サンドリー。いや、リセットさーん。とりあえず、お前、ダメだ。ジュギム、お前だけはダメ。いっちゃそして、私は4位で終わる。そして、私、何位ですか？すいませんけど、Oh, no. さすが私。表彰台上がれないのはね、もうね、Wii の時と同じ。全くもって残念な男を、これからも継続していきたいと思います。というわけで、今回の結果は、で、ね、ハイライトはいいですね。とっても残念なハイライトになるんで。はい。ジュゲムさん、ありがとうございます。1600枚、超えましたね。というわけで、今回の実況は、この残念な結果で終わりたいと思います。それではまた次回、失礼します。